部先生、これは何ですか？これはネクストビジョン。先生、ネクストビジョンって何なんですか？はい、ネクストビジョンは最大80倍まで拡大して口の中をより詳しくチェックすることができます。美しい歯はより美しく見え、虫歯やひび割れなど痛くないものも見えちゃいます。先生、ネクストビジョンはどんな患者さんにおすすめですか？はい、この技術は歯の根っこの中など精密な治療を必要とする人、ご自身の口の中を詳しく知りたい人、治療や説明に納得感が欲しい人に最適です。あんな映像、なかなか見れないですよね。治療中、マイクロスコープを使ってリアルタイムでお口や歯の中を詳しく観察します。より詳しく正確に治療を提供することが可能になります。ネクストビジョンでお口の中を見てほしいという方は遠慮なくお声掛けください。